メルベジンの内原です。本日もオンラインストアにアップする商品をご紹介いたします。ご購入はオンラインストアのみになっております。ご了承ください。お値段程度などのお問い合わせはメルベジンウェブストアの方にお願いします。これから紹介する商品は4月の21日の夜の21時にアップされる商品になります。まだまだね、新商品盛りだくさんです。詳しくは下の方に概要欄に、ね、貼っておりますので、そちらの方チェックしてみてください。はい、それでは、はい、チャンピオンですね。刺繍タグの90年代ラージサイズです。ボディがですね、一応これネイビーですね。今日自分もネイビー着てるんですけれども、ちょっとね、若干色目が違うんですけど、濃いめのネイビーです。そしてワンポケット、まあ、チャンピオンマーク入ってますね。はい、ラージサイズ、はい、自分がちょうどいいサイズ感です。ちょっとこうね、幅もありますし、着丈がいいですね。はい、しかも状態も非常にいいです。ポケティ可愛いですね。はい、こちら7800円に消費税です。はい、続いても同じく刺繍タグのダブルエクストラージチャンピオン90年代ですね。今度はブラックです。はい、ブラックの無地いいですね。ダブル XL サイズは大きいんですが、はい、ダボっとね、ドロップショルダーで着てもらってもいいと思います。着丈も先ほどと同じように短めで、はい、合わせやすいサイズ感だと思います。状態はね、非常にいいですね。黒無地です。はい、こちら7800円に消費税です。続いてもチャンピオン、はい、こちらトリコのラージサイズ、赤ボディですが、色あせしてますね。はい、しかもミリタリーです。ユナイテッドステートマリンコープですね。赤にイエロー、これ定番の色だと思うんですが、このね、色あせ感非常にいいと思います。なかなかね、チャンピオンプラスミリタリー今ね、すごい人気です。しかもこのね、赤が色あせたこの雰囲気抜群にかっこいいですね。はい、しかもラージサイズ、僕が普段着てるサイズ感です。はい、こちら9800円に消費税です。はい、続いてはバナリパですね。ちょっとね、タグが少し薄くなってますが、サイズ表記はちょっとね、見えなくなってます。おそらくね、 M サイズぐらいだと思います。はい、自分はね、ちょっと小さめですね。はい、もう定番のね、このワンポケットのマークついてます。後ろが、はい、こちらヒョウですかね。はい、まあ、動物のシリーズですね。はい、これももうね、定番です。少しね、この辺にシミが若干ありますが、ボディの状態はいいと思います。はい、バナリパ、こちら7800円に消費税です。はい、続いてナイキですね。オレンジタグのラージサイズ、はい、プリントもね、可愛いですね。ラバープリントですが、この赤黄色のボーダーにナイキのマーク、少しね、ちょっとこう白い汚れがちょっとピッピッと飛んでます。コンボディ状態はいいと思います。ラージサイズ、僕はね、ちょっとまあジャストサイズくらいですかね。ちょっとこの頃のは細いと思います。はい、後ろもコンディションはいいですね。はい、こちら安いですね。5800円に消費税です。はい、続いてチャンピオンバータグのミディアムサイズ80年代ですね。はい、こちら染み込みです。染み込みプリントの44番、袖はラバープリントです。白ボディかなり程度いいですね。はい、後ろも44の染み込み、はい、M サイズ、僕はちょっと小さいです。はい、状態いいな。こちら15800円に消費税です。はい、続いて半袖スウェット、はい、ヴィンテージのこちらはね、タグ欠損されています。100% コットン、ボディこちら大きいですね。はい、サイズラージサイズは余裕であると思います。少しね、色が褪せてる雰囲気と、この白のね、ラバープリント、バランスいいですね。非常に半袖スウェットもね、うちのお店はもう定番でずっとやってます。人気です。はい、こちら7800円に消費税です。続いてこちらがチャンピオンランナーズタグですね。60年代、サイズラージサイズ、緑、こちらリブのところにね、ラインがついてるタイプです。そして胸元にラバープリント、ウィスコンシン、はい、サイズラージ、自分はちょっと小さいですかね。はい、でもね、ラージサイズあるということは結構着れる人多いと思います。少し肩にですね、ちっちゃい小穴があるぐらいで、あとボディ状態は非常にいいです。はい、こちら7800円に消費税です。
はい、続いても半袖スウェットですが、こちらタグが欠損してます。これはねプリントがいい、 いいですね、ネイビーボディ少しねちょっとペンキっぽいのが飛んでたりするんですが、こちら見ていただければドクロがあります。ドクロのプリントやばいですね。こちらもラージサイズはあると思います。はい、ネイビー少しね色がフェードしてる部分とかはあるんですが、雰囲気的に抜群にかっこいいかと思います。ネイビーイエローのドクロ、はい、こちら 12,800円に消費税です。続いてボーリングシャツ、サイズがミディアムサイズ 15-15 ハーフですね。ちょっと、ね、タグが残念ながら欠損しております。白のボーリングシャツ、はい、このね、胸のポケットの部分、このボーリングのピンとね、ボーリングこの袖口にも、はい、この刺繍のね、テープといいますか、はい、後ろ、フェルトで、はい、もうフォードってありますね、いいですね。はい、白ボディで見た目状態は綺麗なんですが、 M サイズ僕はちょっと小さいです。白ボディ若干ねこの襟元なんですけれども、ちょっとだけ黄ばみがあります。はい、あのうちの方もアメリカでねクリーニング出してきてますが、はい、そこぐらいが少し焼けがねあるぐらいです。お値段7800円に消費税です。はい、ワークジャケット、ちょっとねこうテーラード型なんですけれども、ホワイトでサイズ40です。はい、三つポケ、ホワイトのねコットンなんですけれども、40、僕がねいわゆるジャストサイズです。まあ今日はこれ僕ね短めでちょっとジャストサイズでデニム履いてますが、こういった形で着ていただいても、はい、相性いいんじゃないでしょうか。春先とかにね非常に使えると思います。ホワイト、きなりのねよくカバーオールとありますが、こちらはコットンですが、ちょっとこのねテーラードっぽくなってる形非常にいいと思います。こちら 15,800円に消費税ですね。はい、シャツいきます。こちらアローのレイヨンシャツ、サイズがミディアムサイズですね。緑に赤、はい、綺麗なチェックですね。こちらも、はい、ミディアムサイズ僕はちょっと小さいです。はい、見た目の状態は非常にいいですね。あと形もいいです。さすがアロー。こちら 12,800円に消費税です。続いて、はい、ブランドはこちらのサイズか、こちらもミディアムサイズですね。はい、エリシン入った60年代のレイヨン、ちょっとね若干シワがこう寄ってる感じはあるんですが、まあ、雰囲気的にね、いいと思います。まあ、M サイズちょっと縮んでますね。僕はかなり小さめです。はい、ただこのね赤黒白のねあとグレーか、このチェック非常に見た目もいいですし、はい、デニムと相性いいんじゃないでしょうか。ちょっと濃いデニムの方がね合いそうですね。はい、こちら 15,800円に消費税です。はい、続いてペンドルトンのミディアムサイズ、はい、もうねこの色ザ・ペンドルトンですね。非常にいい色落ちな、いいチェックだと思います。この雰囲気、赤黒のねこのしかもこの黒いとことちょっとこう薄めの黒といいますか、このねチェックがまた僕でも着れるな。 M サイズで状態いいですね。これ僕もちょうどよく着れます。しかも色合いめちゃめちゃかっこいいですね。はい、これはいいな。はい、こちら7800円に消費税です。なんか安い気がしますね。続いてヴィンテージスウェットです。こちらタグはちょっと欠損しております。ネイビーボディ、色がフェードしてます。前はですね黄色のラバープリント、ベアですかね、クマ、はい、サイズミディアムサイズぐらいですかね。僕はちょっと小さいと思います。はい、でもね結構着れる方も多いんじゃないでしょうか。あと形がね非常にいいです。ちょっとこのねステッチの濃厚さと、まあ、色がフェードした雰囲気がね非常にかっこいいです。こちら60年代 12,800円に消費税です。続いても、チャンピオンミディアムサイズプロダクツタグ、こちらも60年代ぐらいですね。水色ボディ、ちょっと色あせ感はあるんですが、こちらねフロッキープリント、なんか面白いですね。はい、こちらミディアムサイズちょっと僕はやっぱり小さいですね。水色なんかね女性が着ても可愛いと思います。ちょっと女性だったらねワンサイズアップぐらいで着てあげると可愛いんじゃないでしょうか。はい、こちら7800円に消費税です。続いて
タグは欠損してるネイビーボディです。はい、ちょっとね高めの位置に、ラバープリントがあるんですけれども、はい、こちらはねサイズがラージ縮みぐらいですかね。こちらもね僕は小さいです、はい、これもね色が少しフェードした雰囲気とちょっとこうプリントがね高い位置にあるっていうのもねなんかポイントですね。 G ジャンなんかの下に着てもかっこいいと思います。はい、こちら 15,800円に消費税です。続いて、はい、こちらがサイズエクストララージ、こちらも60年代ぐらいですかね、白ボディにラバープリントのブルー XL、 自分がねちょっと縮んではいますね。僕がちょっとジャストサイズかな。はい、で背中にちょっとね黒いシミがあったりはするんですけど白ボディ、はい、春先ちょうどいいんじゃないでしょうか。はい、こちら7800円に消費税です。はい、続いてチャンピオンリバースイーブですね。はい、刺繍90年代のエクストララージ、エンジボディですがなんか濃いエンジですね。ちょっとこうブラウンに近いと言いますか、はい、エクストララージちょっとゆったりめです。はい、こちらボディの状態がね非常にいいです。リブが全然伸びてない状態、はい、ちょっと濃いめですね、はい、いいと思います。こちら 15,800円に消費税です。こちらは僕女性におすすめだな。はい、トリコのミディアムサイズ80年代ですね。はい、ちょっとねボディが少し柔らかい感じが、これ僕80年代大好きなんですけど、白ボディに、こちら、まあ、ブラウンですかね、エンジがちょっと色あせた感じかな、染み込みプリントです。はい、しかも、こういった時代だけじゃなくてこのねちゃんとカレッジの羽も入ってます。プリントのねバランスが非常にかっこいいと思います。はい、ミディアムサイズ僕はさすがにね小さいです。こちらもね女性がちょっとワンサイズ上げて着ると可愛いんじゃないでしょうか。白ボディです。状態もいいです。はい、こちら 15,800円に消費税です。はい、続いてこちら刺繍のダブルエクスラージ90年代ですね。はい、大きめですがこちらもプリントいいですね。ラバープリント、ひび割れプリントと僕言ってますけど、このぐらいがね一番かっこいいと思います。このねアメフトのボールもちょっとこうバーッとこうひび割れてて、ひび割れプリントのこの一番いい時じゃないでしょうか。はい、ダブルエクストララージちょっとねダボットかなり大きめですが、プリントのねバランスが非常にいいと思います。大きさがかなりドンと、はい、で後ろもね状態はいいです。ペンステートもねやっぱかっこいいプリントありますよね。はい、こちら 12,800円に消費税です。はい、続いてチャンピオンの単色70年代の青タンですね。スモールサイズ、はい、リバースイーブスモールサイズは結構少なめです。まあ、男性で着れる方もねいると思いますが、女性でもいいと思いますが、グレーボディこちらがですねリブ見てください、これ全然伸びてないです。はい、もう状態バッキバキですね。バッキバキの胸ワンポイントラバープリントです。はい、そして S サイズですが、さすがにねあのアメリカ です僕らもねあの乾燥機等は入れてきてません。はい、綺麗に干してますが、こちらポイント高いですね。バックプリント、はい、チャンピオンのバックプリントかなり少ないです。まあ、両方にね書いてるパターン、もしクはバックだけっていうのもありますけれども、僕もね相当前からバックプリント探してるんですけどなかなかないですね。はい、これは状態です。グレーボディで青単色スモールサイズ 25,800円に消費税です。はい、続いてアディダスのコットンジャージですね。はい、こちら、サイズラージサイズ65ポリカ、35コットンですね。あのいわゆるジャージ素材じゃなくて、ちょっとこのコットンっぽいと言いますか、はい、素材です。ネイビーボディに白ラインラージなので僕が、ちょうどいいサイズ感ですね。はい、ちょっとねシワが寄ってたりしますが、まだまだ生地の状態は全然いいと思います。はい、こちら7800円に消費税です。はい、続いてチャンピオンチャンピオンのランナーズタグですね。黒タグの三角タグです。はい、のコーチジャケットです。はい、ナイロンで、
裏地がこういったボアですね、ボアタイプ、はい、こちらも、サイズ表記がねちょっと一応スモールサイズですね、はい、スモールサイズ、確かに僕は小さいです、はい、ちょっとラグランの形なのでなおさら僕が着るとちょっとピタピタになりますね、まあ、フードもね、ついてますし、まあ、フードをこうくるくるっとしまってここでボタンで留めれます、いわゆるナイロンのコーチジャケット胸、ね、ワンポイントプリントもいいですね、はい、こちら7800円に消費税です。続いてジャケットです、こちら FFA ジャケットですね、コーディロイ、サイズが38というサイズですね、こちらワッペンももちろんこちらちょっとね、刺繍が取れてしまってます、まあ、この定番です。こちらも後ろのバッグ このチェーンステッチですね、かっこいいですね、ネイビー少し、ね、色がフェードしております。38、僕はちょっと小さいですね、フェイクアルファのね、サワラさんはこれをちょっとブラックに染めてきてます。それもね結構かっこいいんですけど、でもこのねチェーンステッチ、これだけ手込んでるねジャケットなんでかっこいいと思います。こちら12,800円に消費税です、はい、続いてリーノ、コーデュロイジャケットサイズ40ですね、はい、70年代ですね、こちらワンオンワンの形です、ちょっとこうコーデュロイはね、まあ、若干こう着てる感じが雰囲気としてはもうね、色の雰囲気は出てます。ちょっとねこの色が、まあ、フェードしてる感じもこのブラウンだったらなおさらかっこいいですね、ダメージはね特にはありません。ただねサイズがまあ40ですけど実寸がもう多分38から30減らすと6ぐらいになってます。普段ねリーの101とか36着られてる方は多分普通に着れると思います。かっこいいです。ぜひこちら9800円に消費税です。はい、続いてリーバイスですね。こちら三角タグのサイズ44、ホワイトのこちらスモール E です、前がねスナップバージョン、はい、いわゆる、コットンポリかな、コットンポリですね、スタプレの、上になるんでしょうか、はい、44、ちょっとゆったりで着れます。こういったホワイトのジャケットもね、やっぱデニムと当然相性いいですし、やっぱ今オーバーサイズ人気なので、はい、こちら7800円に消費税です。安いな。続いて70505、はい、サイズ表記はねもう読めなくなってます。はい、こちらスモール E のインディゴですね。色落ちが非常に綺麗かなと思います。サイズこれ大きめですね、44はあるんじゃないでしょうか。僕でも余裕で着れます。色落ちもねめちゃめちゃ綺麗です。特にね大きいダメージはないんですが、まあ、襟元だけですかね、少しここ擦れてる、ぐらいです。ただ色の雰囲気サイズ感いいですね。44縮みぐらいですかね。はい、こちら15,800円に消費税です。はい、続いてポロカントリーですね。カントリーラルフローレンのカントリーの S サイズ、はい、カバーオールタイプです。襟がコーディロイでしかもね S サイズ、ポロカン結構ねカントリー大きめです。作りがただ S サイズで僕がジャストサイズですね。非常に形いいと思います。あと色落ちもね全体的にこの下のこのステッチもね可愛いですね、はい、胸にもちゃんとこのカントリーのタグあります。はい、こちら15,800円に消費税です。はい、続いてベトナムのファティーグジャケットスモールショート、いいサイズですね。リップストップタイプです。67年、スモールショートはねさすがに僕は小さいです。で色合い見ると程度良さそうなんですが、背中にちょこっとだけダメージがあります。ここだけですね。はい、でもスモールショートなかなか出ないです。はい、こちら9800円に消費税です。はい、続いて M65 のアルミジップ、中がグレーライナーですね、ミディアムロング、はい、ミディアムロングかっこいいですね、ちょっと長めです丈が、いわゆるセカンドタイプか。ミディアム僕が、ちょっとゆったりします。そしてロングなので袖と丈が長いですね。僕でこのぐらいの感じです。
はい、後ろも、まあ、状態は、ね、非常にいいですね。中 の、ね、このグレーライナーも少ないですね、はい。こちら9800円に消費税です。で続いてスニーカー一足です。ニューバランスですね、はい、990、はい、もうね、990、991、992、993と、まあ、ニューバランスの、ね、もう定番ですね。あの年代的には別にあの新しめのやつなんですけども、はい、サイズがちょっとね擦れてますが9ハーフの D ワイズです。はい、9ハーフの D だと僕がねジャストサイズですね。はい、10の D か9の E、 まあ D でもねもう本当ジャストで履けます。当然まあお好きな方はねもうニューバランスこの99シリーズはめちゃくちゃ履きやすいです。はい、ユーズドですがまだ状態はもちろんちょっと汚れはねすいませんありますが状態は全然綺麗です。はい、こちら9800円に消費税です。続いて、はい、アメリカのねスーパーターゲットとリーバイスのコラボねクッションになります。こちらここに赤タブがちゃんとついてます。両面こう使えるね赤とネイビーのクッション、はい、こちら7800円に消費税です。はい、続いてパンツいきます。ミリタリーです。ベトナムの、こちらはラージショート、はい、リップストップですね。ラージショート今回ねたまたま何本か入ってました。はい、あの当然ウエスト大きいんですけれども結構履ける方多いでしょうし、ちょっと軍パンねミリタリーパンツだとちょっとワンサイズ上げて履く方もいます。なので36ぐらいの方がちょっと落として履いてもかっこいいかなと。しかもショート丈なので一番こうバランスがいいですね。僕の合わせでこのぐらいの丈です。はい、まあ、夏にね持ってこいだと思います。リップストップで実寸はね38-28、まあ、あのジーンズっていうサイズ感です。結構ねハマる人多いんじゃないでしょうか。はい、こちら9800円に消費税です。続いて501の USSA ですね。はい、こちら3434表記、ちょうどね古いオールドの方のスタンプです。まあ、特にねダメージは一切ないんですが、はい、耳はもちろんないですがオリジナルです。実寸がですね、33-33、ちょっと長めです。僕だとレングスはちょっと長めですね。身長180以上の方とかであれば全然、いけると思います。状態はねいいですね。こちらで12,800円に消費税です。はい、続いて501のブラックです。はい、こちら3132表記、はい、これもね色まだ真っ黒ですね。はい、そして裏も黒のタイプ。はい、これ実はのり付けしたら結構色になるんです。まあね、デッドストックから履くのがね一番理想なんですけど、まだ色の黒い状態、そしてもちろんサイドね耳とかはないんですけど、この当たりが綺麗に出るのは重要なので、ここからのり付けしても意外といいひげ落ちが出たりします。はい、こちら9800円に消費税です。はい、続いてリーバイスのスタープレスト、はい、こちらもちろんですけどビッグイですね。はい、ですね、色的にちょっとこう珍しいと思います。このオリーブグリーン、はい、スタープレストはこの中にタグがあります。スタープレストアイロンいらずという、まあ、単純にね意味ですけれども、洗ってアイロンかける必要はありません。スリム、もちろんスリムの方なのでスリムフィット、これ形が非常にいいです。60年代のねもう細身のこう定番です。実寸がね32-34、ちょっとレングス長いんですけれども、レングスはこの辺で上げてしまってもさほどそのシルエット変わりません。色目ともにね珍しいです。こちら12,800円に消費税です。はい、続いてリーバイスの911B ですね。いわゆるピケールパンツ、こういったね、ホワイトのパンツ綺麗なのはなかなかないんですけれども、こちら42タロン、はい、後ろパッチは欠損しております。そしてこちら、赤タブびっくりです。もちろん、911B、 もちろんこの後継型は519に変わります。パッチが割れてしまった時にどこで見分けるか、これポイントなんですけれども、
はい、コインポケットあります。リベットが2つ打っております。こちら911です。519攻撃型に変わるとこちらのリベットしかなくて内側に入ります。なのでコインポケットに2つリベットが、通常のねいわゆる505とか501みたいにリベットが2つ打ってれば一応初期型 911B になります。はい、こちら実寸が3531、はい、結構ね大人の男性履ける履き方多いんじゃないでしょうか。僕は気持ち大きめです。はい、若干のねちょっと膝のところに少しだけ汚れがあったりシミはあったりするんですけども、ここちょっとねダメージがあったり、まあリペアできる範囲だと思います。そこまで目立った大きい傷ではないと思いますので、はい、ぜひ、裾もオリジナルです。こちら25,800円に消費税です。さあ、ちょっとヴィンテージいきましょう。501XX です。はい、501ですね。タグはね、パッチは欠損しております。センターループ。そして赤タブが両面ですね。前はカッパーの後ろ隠しレベットもちろん、ということはベルトループがセンターループなのでレザーパッチは確定です。はい、いわゆる1954年頃という、はい、そのこのね後にベルトループがオフセットにずれます。はい、こちら実寸が3231ゴールデンサイズです。おそらくパッチサイズが3333とかじゃないでしょうか。自分もそうなんですけど33ウエストレングス33詩人で3231、これがね僕のジャストサイズです。結構ね皆さん測れる方多いサイズ、ウエスト表記がパッチ表記ですね3334レングスが3334、これがね一番高いサイズゴールデンサイズだと思います。はい、見ていただいてヒゲバッチリ綺麗に出てます。ポケット口多少のねちょっとだけリペアが入ってたりします。あと股もね特にリペアは入ってないです。そして当たりも綺麗に出てて、ここにね小さいちょっとだけ叩きがあるぐらいです。あと裾レングスもオリジナルですね。はい、ちょっとねステッチがほどけたのを修正してる部分はあります。でもレングスオリジナルレングスですね。はい、あと後ろ蜂の巣がうっすら出てる感じです。あとお尻の部分がね綺麗に落ちて、アーケードのステッチがねほとんど抜けてますがもう雰囲気抜群です。あとちょっとここにポケットの下、叩きのリペアが入ってます。あとはねでも全然履ける状態、まあ何せゴールデンサイズなので僕が履いてジャストサイズです。はい、こちら、いわゆるレザーパッチの両面タブ3231実寸です。こちら358,000に消費税です。僕と同じサイズの方はぜひ。はい、最後にフライトジャケット持ってきました。こちら L2A、はい、サイズが40表記です。そしてこちら見ていただくと、これブランドですがスペリオトグスですね。はい、実は僕もこれ持ってるんですがなかなか出ないです。ちなみにこのブランドだけ、たまになんですけれどもリブがグリーン色に、色落ちしてたりとか、あれは焼けたったりするんですけど、やっぱり L2A の中でも一番ある意味有名なブランドじゃないでしょうか。サイズ40、僕はちょっとちっちゃいです。ちなみに僕が着てるサイズは44を着てます。見た目のね程度、ほんと少しね背中にこういった黒いシミだったり、もう裾口のリブちょっとここ、削れたりとか、あと袖口なんですけども、こちら少しねボコッと大きく、まあ、穴が開いてしまってますが、そこまで目立つあれではないと思います。あと、ですね、袖のここジッパーのね先が少し飛んでしまってます。うっすらですが多分エアフォースマークもね読み取れると思います。前はねフロントのジッパーは全然問題ないです。こちらのスナップも問題ないですね。このブランドだけやはりこのリブが少しねちょっとコットンのようなね、触り心地なので、まあいかにこのブランドが、価値があるかと思っていただければ、もうね色目はもう抜群にかっこいいです。はい、サイズ40、結構着れる方多いと思います。僕は多分40着ると結構ピタピタですが、はい、
ちょっと細めの方、まあ、女性はねちょっとあれかもしれませんが40全然着れる方多いと思います。はい、こちら L2A スペリエルト、スペリオトグスですね。サイズ40でこちら128,000に消費税です。スペシャルですね。はい、来月からゴールデンウィークにも入ります。今ね、新商品届いて、店頭の方にもまだまだいい商品あります。オンラインストアの方にもね、どんどんアップしていきますので、チェックしてみてください。よろしくお願いします。